どうも、マリです。今回はですね、俺がね、もう約1ヶ月前アマゾンに行ってたくさんの魚をね、捕まえてきたんですけども、その捕まえた魚の一部を今回輸入しております。まずペルーの輸出業者さんの方に俺たちが捕まえた魚を預かってもらって日本向けに輸出してもらってます。まずペルーから輸出する時の輸出業者さんの梱包や発送の様子をご覧ください。輸出の水はこのようにして、でかいタンクに溜めておいて、まあ、約3日間ぐらいこうやって、フィルトをフィッターにかけて、回したものを使います。ちょっと塩が少し入ってますね。これと水槽の水を約半々ぐらいにして輸出の水として使います。今これは、コリドラスのパッキングの準備をしてます。ろ過水とあと飼育水を半々にしたものを袋に入れていき、まあ、今水槽の中にはだいたい25匹ぐらいいるんで、それをまず25個作ります。これはピンクテルカラスです。これもちょっと大きいので、なるべく網を使わないで袋でやっていきます。輸出用の箱はこんな形になってます。基本的には2段の箱になってます。このように中を開けると1段目と2段目を仕切るための木枠がはめ込まれています。で、全体を保温のために新聞紙で覆っています。で、箱の蓋の裏は北海道を入れるので、このような形で新聞紙を置いています。まあ、空気がないと北海道が意味がないんで、ここにちゃんと穴を開けて空気を通るようにしてます。こんな感じで発送してもらいまして、届くのに2日間かかりました。ペルーから日本に直通便がないんで、なんか1回韓国だったかなを経由して送ってくれてるみたいです。で、こっから日本の空港に届いて、日本の空港で受けてる時になんか通関っていう作業が必要になるんですけども、関税を払ったりとかね、それもちょっとね、俺はよくわからないんで、まあ、業者さんにお願いしております。で、その通関して受け取った魚を、まあ、近くのペットショップさんに協力していただいて、そこでまたタモミネイチャーさんの分と俺の分をね、分けてパッキングし直して持ち帰るという形になります。その様子もご覧ください。熱帯魚が届きました。今回は、広瀬ペット成田空港店さんにお手伝いしていただきます。すいません、よろしくお願いします。はい、はい、今回20箱届いたので、こちらを今から開けていきます。あ、怖いな。ドキドキ。初輸入。初輸入。うわ、かっこいい。かっこいい。ビスカス。はい。めっちゃ綺麗。めっちゃ綺麗。よかった、生きてて。はい。日本に到着するまで丸2日かかってるんで、やっぱり魚もね、かなり負担が大きかったみたいで、コリドラスとか、あとアピストグラマとか、結構試着があったみたいですね。はい。で、うちに持ち帰った魚はこんな感じ。俺が輸入したのはこれだけです。あらかじめね、セッティングしておいたアマゾンで輸入した魚を入れるための水槽に投入していきます。もちろんね、別の容器でしっかりと水合わせをしてから入れてます。これはコリドラスたちですね。ロングノーズブロキスとコリドラスアガシジーってやつと、あと一種類ね、種類のわかんないコリドラス SP っていうのがいるみたいですね。はい、エンゼルフィッシュ、こちらもちょっとコリドラスと同じ水槽でストックします。あ、1日経ちましたけど、やっぱり死んじゃってますね。1、2の3、アガシジーが3匹死んじゃってます。難しいですね。はい、こんな感じで俺がね、現地でトラミで捕まえた、ほら、コリドラス、アガシジーたち、エンゼルフィッシュたち、なんかスカラルエンゼルとアルタムエンゼル、どっちもいるらしいですね。で、こっちはほら、ロングノーズブロキスも、あとちょっと隔離ボックスにこう入れて、アピストグラマも入れてます。アマゾンの現地のね、酸性の水を再現して、なるべく魚たちに負担のかからないようにするために、マジックリーフを入れてブラックウォーターに近づけています。あとこっちの水槽にね、ちょっと沖縄から連れて帰ってきたティラピアとかが一緒に入ってるんですけども、こちらタイソンジャウっていうナマズで、こっちがね、バンデットレポリヌスっていう、まあ、カラシンなんですけども、ちょっと
隠れちゃってるな。あとこの子はね、バンジョーキャットっていうナマズですね。この子好きなんですよね。すごい安い魚なんですけど、ちょっと好きすぎて入れちゃった。というわけで無事、まあ無事というか、まあ一応無事アマゾンから魚が届いたんですけども、今回この量の魚を輸入するだけで15万円かかりました。結構しましたね。この量の魚っつってね、この段ボールがこれね、この段ボールが1箱、この箱を2箱入れただけで15万円かかっちゃいました。多分ね、ご時世的に円安ってのもあるしね、輸送費がかなり高くなってしまってるっていうこともあると思うんですけども、無事届いた魚は多分ね40匹ぐらいかなっていう感じなんですけども、それで15万円かかってしまったんで、この魚が全部そこそこの値段で売れたとしても、まあギリギリトントンかどうかなっていうぐらいのお値段になっちゃいましたね。やっぱり個人輸入ってのは高いですね。でも今回これでも結構ねお安くできた方なんですよね。そもそも自分で捕まえた魚なんで魚代はゼロなんですよ。まあ、本来現地の業者さんから魚を買って輸出するって感じなんで生態代もかかるんですけど、今回生態代がかかってなくて、まあ、なおかつ俺は2箱しか輸出してないんですけども、タマミネイチャーさんとあと他のね日本の業者さんも一緒に輸入してくれて一気にまとめて輸出してるんで、その分の手数料とかね割と折半にできてるんですよね。本当にね個人で普通に買って輸入するよりはだいぶ安く抑えられてるんですけども、それでも15万かかってしまいましたね。個人で輸入するんでね、それぐらいかかるかなとは思ってたんでね、全然いいんですけども、個人で2箱熱帯魚をアマゾンから輸入すると15万円かかりますよということが分かった勉強台になりましたね。今回思ったのが、魚の輸出ってやっぱり大変ですね。魚こんなの1匹輸出するだけでも、まあ、まず水をねこれぐらい入れなきゃいけないし、その水の中に酸素を溶き込ませるために酸素もねこんぐらい入れなきゃいけないんで、魚1匹あたりにこんぐらいの袋が必要になります。水ってね重さもあるんで、その分送料も上がっちゃいますから、ハチ類とかだったらね、もっとこういうなんかお惣菜入れるパックみたいな薄っぺらいので入れて輸出できるんで、もっとスペースと重さをね抑えられるんですよ。その上、爬虫類って大体が魚よりも単価が高いですから、言い方悪いですけど非常にコスパのいい商品だなと思いましたね。だからもうお仕事として熱帯魚を海外から輸入して販売してくれてる業者さんっていうのがどれだけありがたい存在なのかっていうのが分かりましたね。魚だから水依存だから、水が漏れたら死んじゃうし、水が漏れなくてもその水中の酸素が減っちゃったら死んじゃうし、爬虫類とかよりも希釈も多い生き物だと思うんですよね。そんな生き物をわざわざ輸入して販売してもそこまでの大したお金になるわけじゃない。そういった人たちがいるから俺たちが楽しんで熱帯魚を飼うことができてるというわけですから、本当にありがとうございます。今回コスパ悪かったなと思ったのが、結構俺が安い魚を入れちゃってたんですよね。なんかすごい高い値段がつく魚とかじゃなくて、俺が好きな気に入った魚を輸入しちゃったんですよ。例えばバンジョーキャットとか、あれ多分日本で買っても1000いくらとかじゃないですか。レプリヌスとか結構でかくてね、送料高かった割にあんまり高くないし、なんか本当に値段とか考えないで自分の気に入った魚ばっか入れちゃったんですけども、もっと単価の高い1匹数万円とかするような魚をたくさん入れれば全然元は取れたのかなとは思います。でも入れたかったのに入れられなかった魚ってのが結構いて、例えばマーブルハイドロシラスがもうこんなでっかいね、スポガーかよってもう感動するレベルの大きさのやつがいたんですけども、その他ちょっとストック中に弱って死んじゃったとか、まあ、ストック中になんか病気になっちゃってこれもう輸出したら輸出時点とか、まあ、無事についてもその後すぐ死んじゃうだろうなっていう魚とかも弾いてもらって輸出してもらったんで、結構まあ輸出できなかった魚もいたりとか、まあ、川で捕まえた時にもう見たこともないようなわけわかんないカンディルとか、あとフラッシュゼブラっていうナマズとか、これいいな輸入したいなと思ったんですけども、やっぱナマズって鱗がないんでスレに弱いらしいんですよ。どうしてもね巻き網でごちゃっと他のいろんな魚と一緒に入っちゃうと体が傷ついてしまったりとか、トアミで捕まえるとちょっと傷ついちゃったりするんで、このスレに弱い魚輸入しない方がいいよって言われて諦めたやつも結構いて、あとタイガーシャベルノーズキャットなんかも売れたかったんですけども、ペルーのタイガーシャベルノーズキャットって輸出しちゃいけないらしいんですよね。そう、まあ市場の動画見てもらったら分かると思うんですけども、現地で普通に食用として使われてる魚なんで、ちっちゃいサイズのタイガーシャベルをね観賞魚用にバンバン捕まえて輸出しちゃったら現地の人が食べる分がなくなっちゃいますから、そういったのを守るために輸出を規制してるらしいです。だから今日本で出回ってるのは他の国から来たやつか、まあ養殖のやつなんでしょうね。今回輸入しましたこのエンゼルフィッシュとかコリドラス、まあ一部ね知り合いにあげたり、まあ自分で買ったりもしようかなと思ってるんですけども、どっかのイベントとか、まあ通販とか、まだね売る方法は考えてないんですけども、まあ、まだね輸入直後なんで体力落ちてる子もいるかもしれないんで、しばらくうちで様子を見てから販売をしていきたいなと思っております。今後そういったこともね YouTube とか、まあ、Twitter かもしれないな、どっかで告知すると思いますんで、ぜひね Twitter の方もフォローしてお待ちくださいという感じで、今回の動画はこれで終わりです。また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。